吐いて、これ第二頸椎ね、はい、これもこっちにちょっとねじれがあるから、はい、後で向こうで治療するから、はい、でこの第五頸椎ね、これね、はい、ここね4番5番ここね、これがこう動かないから、はい、こうね、体をひねって反対、もう一回円形、お腹突き出して戻して下向いて突き出して下向いて突き出して下向いて下の足を完全によし、両手3番4番のここ硬いな。よし。よし。息吸って吐いて。よし。はい。こっちはいいんだ、動きが。はい、これが動かない。これね。よし。はい、息吸って吐いて。ちょっと息吸って吐いて、吸って吐いて、これでいきます。はい、息吸って吐いて、お、いいじゃんいいじゃん、すげえいいよね、こう、よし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 、あ、いいじゃんいいじゃん、ひねって、オッケーオッケーオッケー、反対、あ、いいね、よし、前屈して前で手伸ばしていいよ、前に、はい、前屈。